毎度くーちゃんです。はい。時刻は9時過ぎですね。はい。気温は0度ぐらい、マイナス1度0度ぐらいで、ご覧の通り雲一つないピーカンです。で、昨日に引き続き風が強いので、時折リフト止まって、津賀の森はもう営業しておりません。はい。昨日も営業してなかったですね。今 iPhone で撮ってます。というのも、ちょっとインスタ360ね、風が強いと音声全然拾わなくなって、なんで、オープニングは iPhone で撮らせていただいております。で、あとね、今日非常にハードバーン、ほぼアイスバーンで、じゃがいもいっぱいあります。ほな、行きますせー。